ちは。手のひら優雅です。もみの木ひかるです。はい。じゃあ今回は ね、 ちょっと90年代にね、ちょっとおすすめのお芝居書いてみました。大劇場にこれは限るっていうことで、2人のおすすめ作品書いてみました。いくよ、せーの、えドンドンドン。はい、こんな感じになってます。そうそう、はい、こんな感じ、はい、じゃあちょっと待って、じゃあ手のひらさんからちょっとおすすめ、うんうん、そうですね、1位が私おすすめのお芝居としてですね、1番ですね、はい、Me & My Girl です。いただきました。これは、今いろいろやってますけど90年代ですね、うん、天海祐希さんが、一番最初はあの人ですね、鶴見由紀さんが初演されたんですけれども、私それちょっと見てなくてですね、うん、この天海さんの私これ、うん、天海さん対談公演です。そうですよ、もう本当にえげつないぐらいチケットなかったですよね。本当に聞いてください、私千秋楽当たったんです、うん、マジですごいやん。ちょっと今鳥肌すごい。私当たったんです。すごくない？1階のでも立ち見ですけど、いや立ち見でも入って入れたんですよ。びっくりした。すっごい貴重すぎるだった。それほど本当に撮れなかったんですよ、うん、でね、この Me & My Girl の天海さん編を見てほしいのはですね、もうね、天海さんのもうエンターテイナーぶり、確かにアドリブがすごいんですよ。面白かったね。めちゃくちゃ面白かったんですよ。面白かったね。で、うん、ね、毎回多分されてること違うと思うんですけど、まあやりたい放題ですね。やりたい放題、本当に結構すごかったんです。多分めちゃくちゃ面白かったね。ほんで、この時あのパーチスタ役はパーチスタ潮風光さんがされてるじゃないですか。そうやあれ、あのパーチスタ役の潮風光さんとあのゆりちゃんがなんかあのね、天海さんがあのなんか結構変なやり取りしてるじゃないですか。そうそうそう、しょうもないしょうもないみたいなので、なんかしょうもないギャグっぽいのやってたりとかね。そうあのやり取りがすっごい好き、ね、めっちゃ面白かった。で、天海さんを特におすすめするよと、うん、超ハッピーミュージカルですもんね、あのブロードウェイね、本当はそうです、はい。二枚で、あの、はい、ジャッキーっていう役があるんですよね。あの、そうそう、女の人の役があるんです。ね、そのジャッキー役結構あの毎回あの男役の人がそうなんです。女装っていうかね、まあ、女なんですけど女装してやるんですけど。じゃあの誠翼さんジャッキーやってたでしょ。そうやってました。なんかちょっとあのなんとも言えないあの男臭い女みたいな、なんかあの。なんとも言えない、ね、そうジャッキーが好きでした。よかったよね、合ってたよね、めちゃくちゃ。ほんでその時のジェラルドが静木麻人さんでね。そうや、あのジェラルドってもう絶対のこう真ん中から2つ分けするそうそう、ね、そう、静木麻人さんは天海祐希さんと同期やからね。そう初演はあの桐里美さんですよ、ジェラルド。そういうことです ね、歌うのはね。でそれを私は1番にさせていただいて、これで第1位です。第2位おすすめ、じゃらん、はい、じゃらん、メランコリックジゴロ、好き。まあこれもね、再演もされてるんですけれども、うん、結構の最近もね、全国ツアー回られてますよね。そう花組さん、ゆずかれいさんと、ね、マイリーでね、南舞子さんやられてたと思うんですけど、この時のハウトゥーサクシー、ハウトゥーサクシーちゃんしもさっき言ったしメランコリックジゴロですは、ヤンサンミキさん、略して、はい、ヤンミキです。あれです、今結構あの省略のなんか、うん、トップさんと2番手さんを略して、うん、おさあさんとかね、あのありましたね、言うじゃないですか、言う出てこへん、ね、そう言われてたらね、そうそうそう、おささしか出えへんのかみたいなあのトップの娘役さんと、うんうんうん、ね、トップの男役さんとのなんかあの大気泡とかね、言いますね。それの一番本当に最初に言われ出したのがヤンミキですよ。
ヤンさん、ミキさんね。これね、アンジュミラさんと、アンジュミラさんと、マヤミキさん。皆さんご存知のマヤミキさん。朝出ておられますね。ね。はい、諦めないで。ほんまかっこよかった。ね、その方が、主演された、メランコリック、メランコリック、メランコリックジゴロ。がね、これコメディなんですよ。コメディ、コメディ。でね、これは何が面白いかって言ったら、もうミキさんのもうミキさんが面白いんです。あのどっちかというとヤンさんがあの真面目な、ね、そう真面目 な感じやけど、それを友達なんですけどね、そう振り回す親友のスタンっていう役がね、スタンがねすっごい面白いんですよ。もう掛け合いが最高なんですよ。でも大阪の人ですから、うん、真由美さんね、真由美さんがね、うん、めちゃくちゃ面白いんですよ。いやでもこれはね、まあ、数々のこちらも数々の再演を私見させていただきましたけど、うんうんうん、初演の面白さはなかなかね、パンチありますよ。ミキさんがすごい、はい、ね、あの時に出てくるもう一人さ、うん、女のティーナでしょ、ティーナ、花陽子さん、そう花陽子さん、時たまになんかね、うん、最高に面白かったんですよ。声がまた可愛い。可愛かったね。ちょっと天然ボケな中の、その真由美希さんの彼女役なんですけどね。これがね、またね。もう、スタンみたいなね。ほんと、ほんとこんな声なんですよね。めちゃめちゃ可愛いんですよ。本当に私がやったらこんなんですけど。大好きなんですよね。ねえ。めっちゃ可愛い。で、森奈美晴さんでしたっけ、あれ。森奈美晴さんが主役のフェリシア。フェリシアで。また、森奈美晴さんが歌馬さんでね。可愛いんですよ。また、今度時代の娘役の話もまた、そう、めちゃめちゃ、もう可愛い娘役、勢ぞろいですよね。すごいんです。本当に。はい。大好き。内容は、まあ、見ての大人。まあ、あの、本当コメディ、コメディです。コメディ。コメディ、あの、好きなのでね。で、また、最後の、3位じゃん、3位じゃじゃん、何でしょう、 How to succeed、 はい、来ました。これもね、ブロードウェイミュージカルですよね。そうなんです。私ね、ちょっとコメディばっかり。そうなんですよ、私ね、何が好き、結構高塚のコメディ好きなんですよ。うんうんうん、楽しい、楽しい、結構ね笑えるんですよね。で、何回もね、こうアドリブするので、うん、しかもあれですよ、 How to succeed の主演がね、マヤミキさんです。How to succeed は、あの、うん、もう、ほんとこれこそコメディ。めちゃくちゃコメディですね。もう大笑いです。で、ここに出てた人がね、アイカミラさん。あれがね、アイカミラさん。バード・フランクですよ。そうですね。面白かったね。いや、あの、このメランコリックジゴロでもマチューっていうちょっと面白い役をね、アイカミラさんやってたんですけど、How to succeed でも、バード・フランク、髪の毛こんな全部逆上げ立てて、ちょっとあの、思い出ただけでも笑います。ちょっと、なんでしょうね。ちょっとイカれた坊ちゃまじゃないですけど。そう。坊ちゃんの役やったね。坊ちゃんや、ちょっと、ね、できない、ね。できない坊ちゃま役で、めちゃくちゃ面白い。めちゃくちゃ面白いんですよ。でも、楽してお金を稼い、努力しないで出世する方法っていう感じです。出世されるんですよ、ほんで。そうそう、あの、窓拭き、窓洗いからね、社長にまで、そう、出世するけど、のし上がったところに何があるのかっていう、うん、ちょっとね、考えさせられるような、そうです、いい話です。うん、好き好き好きよ、そんな感じです。で、番外編がちょっとやっぱり多かったので、いっぱいかけたいもあるんですよ。わかる、もう選べないんですよ。めちゃくちゃまだまだあるんですよ。これも本当にね、もう選べって言われたからね。辛い。選ぶのが辛かった。まあ、今後もやっていくと思うんですけど、うん、まずこの和物を一つね。そう、いいですね。はい、若き日の歌は忘れじ。来ました。星組さんです。星組さんですね。この時は、シオンユウ様、王子様来ました。はい、しめさんです。しめさんの。この時、ね、へい見てますけどね。このしめさんの時のこの和物、うん、泣けるんですよ。あの、基本的にやっぱあの、和物泣ける。和物ね。でも泣ける。いいよね。いい。好き。すごい。どこ撮っても結構和物なんでいい。そうなんですよ。この物語もね。これあの、あれですよ。原作がセミシグレ、うん、ね。で、ありましたね。で、雪組さんでも、つい、ま、何年か前ね、再演されてましたよね。そうさんですよね。あ、そうそう、そうかずほさん。ね。うん。やりました。よかった。
これはまたね、白木白木白木彩香さん、あの中山秀幸さんのね、そうそうそう、奥さんの、ね、奥様のこれまた語り出したら、またこの人すぐですから、私もそうですけどね、語り出したらもうまたこれは今度ということで、昔は幼馴染やったのに、いいところにあの女の子が嫁いじゃうんですよね。ありがとう、いろいろそういうことなんです。わかりやすく言うと、そうそうそう、もうそれのまた、ね、最後ね、二人で会わはるんですだけどね、心を交える、ま、心は交わってるんですよ、うんうんうん、だけど別れなきゃいけないっていう、この辛い思いだけは、思いだけは二人でね、つながってよかったな、うん、ね、しおんさんがね、これね、あのめっちゃ若い役もするんですよ、一番最初。あ、そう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 、十何歳の役するんですよ。あのどんどん年老いていくね。そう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 、ふみやさじさきさんとかね、うん、仲間が、みのるこうさんとかね、みのるこうさんね、うん、あのメガネのメガネ丸メガネかけてね、うん、そうそうそう、真面目な役でね、そうそう、そんなのもちょっと楽しめてね。そうなんですよね、この時やっぱ結構ね、あの、まあ、脇の人って言ったらあれですけど、うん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 、トップさん以外の方も実力ある方がいっぱいいらっしゃるのでね、本当見てて楽しかった、うん、素敵な作品が多い、はい、そんな感じです、はい、が手のひら優雅さんのおすすめということで、ええ、はい、じゃあ、あの次回は私のおすすめをちょっとお話ししていきたいと思います。では手のひら優雅とそんなあんの、はい、まあ、いいよ、わかる、もみの木ガルガお届けしました、神々しい、またね。